長良橋は岐阜県岐阜市の長良川に架かる国道256号の橋。金華山、長良川、長良川迂回とセットにされる岐阜市を代表するシンボル的な橋である。1874年に架けられた当時の名前は名七橋。岐阜県統計諸各館、本邦道路教習欄第一集、構え橋の部を参照。 名7強4代目長良橋例年7月の最終土曜日に全国選抜長良川中日花火大会が長良橋下流にて開催される。例年8月の第1土曜日に長良川全国花火大会が長良橋下流にて開催される。長良橋上流の長良川下半で行われているうかい、長良橋上流の長良川下半では、 日本で唯一の区内庁式部職による長良川迂会が行われている。夜間は景観アップのためライトアップされているが、長良川迂会開催の時間帯は消灯されている。JR 岐阜駅を起点とし長良橋を経由した長良地区までの国道157号と国道256号の総称を長良橋通りという。長良橋のかかる長良川は天井川のため、 たびたび洪水に見舞われる。そのため、長良橋両岸の道路部分には、長良橋立港が設置され、増水時には閉じて洪水が市街地へ流入するのを防ぐようになっている。通常時には、立港は開けてあり、国道256号として供用されている。長良橋南詰には、うしの像があり、うか観光客の記念撮影スポットとなっている。 長良橋南詰めのうかい船乗り場前には、五木博の長良川演歌が、TBS のザベストテで、12年間ベストテ第1位を獲得した時の記念碑があり、歌詞が彫ってある。岐阜公園にある、三重島には、旧長良橋の古材が使われている。ありがとうございます。